すごい、この長いのちょっと頼んでみたかったの。こちらでお召し上がりですか？持ち帰りで。はい。ちょっと今日オーブンも使えなくなっちゃってるので、トーストしないでお作りしてもよろしいですか？はい、結構です。ちゃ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 。すごいね。超食い入るように見てる。お願いします。ドレッシングを選びください。ドレッシング何にするタイプ？選んでいいよ。ああ、わさび醤油いいっすね。バジルマヨネーズ。バジルマヨネーズもいいっすね、確かに。嫁わさびダメだから。じゃあバジルマヨネーズで。バジルマヨネーズで。はい。今日俺優しいな。今日おめえ優しいな。すごいね。最後に半分に切ってもいいですか？はい。はい。両方なんか別々のドレッシングとかでも大丈夫なんですけど、両方バジルマヨネーズでよろしいですか？そうか、そういうこと言われるとね。そういうことやるとわさび醤油とバジルマヨネーズにしたいね。じゃあわさび醤油とはいバジルマヨネーズで。お願いします。それあれなんですか、どうしても切らないといけないんですか？切りたくなかったらそのままでも大丈夫です。じゃあそのまま持って帰りたいです。はい。ちょっとインパクトがある。そうだね。ドレッシングなんか半分ずつで。はい、お願いしお願ます。いします。ではパンをトースターでお焼きすることできますか？いかがですか？ご注文以上でよろしいですか？はい、よろしいです。なんかさ、達也の新宿のところで、夕方なんかさ、サブウェイが3つで1000円のセールやってるらしくて。3つで1000円？ 3つで1000円。なんか残業向けなのかね。わかんないけど、そうなんだよね。いつも買っちゃうとか言ってた。どっちがどっちなのか覚えておかないけど。どっちがどっちなのか分かるようにしておきます。はい、ありがとうございます。この間砂場に行く時夜中の11時に寝たんだけど、車の中でサブウェイ食いながら。ほいって。おいよいよ。はい、お客様、お野菜6種類入りますが、お嫌いのお野菜ございますか？すごいね。ちょっと軽度に頬張らせる栄養を取りたいなと。